こんにちは。アートリップスタジオのオーガストです。アートリップスタジオでは、旅先の美術館の楽しみ方や、教養としての芸術について学ぶことができるコンテンツを発信しています。アート×トリップをテーマに、実体験を交えながら、ゆるく真面目に語っています。で、今回の旅先は、神戸市立博物館で開催している第ゴッホ展に行ってきました。で、第ゴッホ展っていう通り、日本の展覧会の中ではかなり多くのゴッホの作品が来ている展覧会になります。で、結構日本ではこれすごい貴重な機会なんですよね。今回の作品は全てオランダのクレラーミュラー美術館から来ています。で、この美術館なんですけれども、オランダのアムステルダムから車で1時間以上かかるデホーヘフェルウェイ国立公園っていう広大な森の中にあるんですね。で、行くだけでも結構時間かかる場所なんですけれども、実はここにはゴッホ美術館に次ぐ、世界2位のゴッホコレクションが収蔵されているんですね。で、僕、ゴッホ美術館は2年前に行ったことあるんですけれども、このクレラーミュラー美術館は行ったことなくて、いつか行ってみたいなってずっと思ってるんですよね。ゴッホ美術館もすごくいい美術館なんですけど、クレラミュラ美術館もこの立地含めてすごく魅力的な場所みたいなので、いつか行きたいなと思ってます。で、第ゴッホ展には、ゴッホの作品の52点を含む、計70点以上が日本にやってきてるんですよね。で、普通はこれだけの規模のコレクション、特にゴッホの油絵なんてすごく価値があって人気ですから、これだけのコレクションが、何十点単位で海外に貸し出されるってことはめったにないんですよね。言ってみればクレラーミュラー美術館の顔みたいな作品ですから。でも、今回はその現地の美術館が設備改修とか、そういったタイミングに入ったことで、運よくというか奇跡的に来ることができたっていう機会になります。なので、普通だったらオランダの奥の方まで行かないと見られない作品たちが神戸まで来てくれているっていう、本当にいい機会なんですよね。で、神戸の開催が終わったら今度は東京での展示が行われるみたいで、本当に関東にいる人も関西にいる人もゴッホの作品を楽しめるすごくいい機会だと思います。で、このコレクションを築いたヘレーネ・クレラー・ミュラーっていう女性の存在も忘れてはいけないですね。で、ゴッホって亡くなった後もしばらくは変人扱いされていて、そこまで美術家としての評価も定まっていなかったんですよね。でも彼女はそんな20世紀の初頭に彼の作品に価値を見出して、で、完成品だけではなくて失敗作であるとかスケッチまであらゆる作品を収集したんですよね。なぜなら彼女はゴッホの作品だけではなくてその奥にある人間性に惹かれたからだと言われています。で、今回の第ゴッホ展の展示構成はそんなヘレーネが愛したゴッホの人生を5つのチャプターで追いかける構成になっているんですね。第1章がバルビゾン派とハーグ派のテーマ。ゴッホが憧れた師匠たちの作品を展示している、章ですね。で、第2章がオランダ時代。ゴッホの泥臭いオランダの修行時代と、あとはそこでの人間ドラマにフォーカスした章です。で、第3章がパリの画家とファン・ゴッホっていうことで、ゴッホはパリに移って、そこで色彩表現と出会うんですね。いろんな画家たちと巡り合って、新しく学んでいくという、そういう章です。で、第4章はパリ時代です。パリの時にゴッホはすごくいろいろ実験をして、で、彼自身のスタイルっていうのも進化していったと。その記録をテーマにした章ですね。で、第5章は、アルル時代ということで、最後の章なんですけど、ゴッホってパリの後晩年はアルルに行って、で、そこで大量の絵を描いて、で、それらの作品たちが結構今になってもすごく評価されているんですけど、そこで色彩の表現っていうのも完成して、で、ちょっと悲劇的なことも起こってしまうという、すごく短かったんですけれども、ドラマのある時代ですね。アルルの後はサンレミとかで入院したりして、で、その後オーベルシュルオワーズへ行って、命を落としてしまうんですけど、この第5ホ展ではアルル時代までということです。
個人的には第5ホ展すごく良かったです。めちゃくちゃ混んでましたけどすごく良かったです。一番のメイン作品が夜のカフェテラスっていう有名な作品なんですけど、その他にも、泥臭い農民の絵だとか、あとは同棲していた娼婦の絵とか、あとはですね、パリで衝撃を受けて書き殴った実験作みたいなのもたくさん並んでいますね。で、今日は先ほど説明した5つの章の順番に、ゴッホの人生のドラマを語っていきたいと思います。本当に短い画家人生だったんですけど、いろんなドラマがあって、牧師になれなかった挫折であるとか、ゴッホ牧師になりたかったんですよね、最初は。あとは家族との確執もあったりとか、恋愛もあったりとかで、パリでいろいろと画家たちから衝撃を受けたりしたとか、いろんなことがあるんですけども、そういうことと絡めながら話していきたいなと思います。これから第5ホ展に神戸で行かれる方はぜひ参考にしていただければなと思いますし、神戸が終わったら東京でもやるので、その予習のためとかでも聞き流していただければと思います。で、美術館に入ると、まず第1章としてバルビゾン派とハーグ派っていうテーマの展示があります。で、ここはゴッホ本人の作品ではなくて、彼が当時憧れた師匠たちの作品が展示されているエリアですね。作品数は少ないんですけど、5点ですね。ミレーとかドービニーとかブレイトナーとかイスラエルスっていう画家たちの作品を見ることができます。で、ここで重要なのは、ゴッホが画家になる前、聖職者ですね、牧師になりたかったっていう、そういう事実があるんですよね。彼はもともと牧師の家に生まれて、で、炭鉱の町で働いたんですよね。で、聖職者になろうといろいろと努力したんですけど、結構空回りしてしまって、不器用だったんですよね。で、結局仕事もクビになってしまったりと、あんまり人生がうまくいかないんですよね。で、そんな行き場を失ったゴッホが宗教の代わりに見つけたのが絵画だったんですね。で、だからこそ、ミレーのパンを焼く女っていう作品が展示されてるんですけど、これとかすごく重要な作品だなと思います。ミレーは貧しい農民をまるで聖書に出てくる聖人のように描いたんですね。で、ゴッホにとってミレーは絵の師匠である以上に精神的な父親みたいな感じで捉えていたんですよね。教会で説教することができなくても、筆があれば神の愛を伝えることができるっていうふうに信じていて、で、彼は画家の道を歩み始めます。で、あとは、ブレイトナーの作品の工場の少女たちっていうのもすごく重要かなと思います。工場で働く少女たちの姿が描かれているんですけど、ゴッホは美しいものではなくて、悲しみであるとか、あとは真実の中にこそ、神が宿ると考えていました。本当にこの第一章の薄暗い絵画群っていうのは、本当に枚数自体は少ないんですけれども、ゴッホのその後の祈りというか、そういうものの原点になるんですね。なので、その後のゴッホの作品を見る前に、今話したようなことを頭に入れておくと、面白く鑑賞できるかもしれないです。で、第1章が終わって第2章のオランダ時代の展示に入っていくんですけれども、個人的にはここが結構今回の展覧会の隠れたハイライトなのかなと思います。で、この時代にゴッホは人生で最も泥臭くて、で、結構人間的なドラマを経験するんですね。で、結構いろんな作品すごく印象に残るんですけれども、個人的にこの章でゴッホらしいなと思って足を止めたのが、大工の仕事場と洗濯場っていう作品があるんですよね。で、これ油絵ではなくて鉛筆とかインクで描かれたドローイングなんですけれども、一見するとすごく繊細で丁寧な作品なんですよね。ゴッホ自身のこれの絵を描いた視点が面白いんですよね。描かれているのは観光客が見るような綺麗な街並みじゃないんですよね。ゴッホが住んでいたハーグっていうオランダの街があるんですけど、その街の裏側というか、いわゆるバックヤードのようなものがテーマとして描かれているんですよね。干された洗濯物が風に揺れていて、で、奥には大工たちが働いているような絵です。で、ゴッホはパースペクティブフレームっていう道具を使って、必死に
こう建物の奥行きを描こうとしているんですよね。でもよく見るとパースがちょっと歪んでいるというか、そんな感じに見えるんですよね。なのでこう細かいところを見ると技術的にはまだ未熟なんですけど、でもこの絵には生活の匂いみたいなものが充満していてエネルギーを感じます。で彼は手紙の中で、自分は大聖堂とかよりも人々の目が届かない裏庭とか路地、そういったところにこそこう無限を感じるというか、そんなようなことを書いているんですね。飾られた美しさよりも生活感のある真実を描きたいと。そんなこの絵のディティールからは、彼の本当に誠実さというか、そういったものがひしひしと伝わってきますね。で、あとこのオランダ時代のショーでかなり重要かなって思う作品あるんですけど、それはストーブのそばに座る女シーンと、あとは母と子供っていう絵ですね。で、このシーンっていう女性は実はゴッホがハーグ時代に同棲していた娼婦の人なんですね。シーン・ホルニクっていう人なんですけど、彼女は妊娠していて、で子連れで、しかも病気も患っていたんですね。で、孤独だったゴッホは、彼女と出会って、で家族になろうとしたんですね。絵を見るとわかるんですけど、椅子に座ってうなだれている女性の姿が描かれています。決して美しくはないんですけれども、ゴッホは彼女の中に悲しんでいるこう聖母マリアみたいな、なんか尊さみたいなものを見ていたんですね。で、母と子供っていう絵の方では、親子の温かい姿のようなものを描いていると。本当にゴッホはずっと普通の家庭に憧れていたんだと思いますね。で結局、いろんな周囲の反対とかいろいろあって、その2人は別れることになるんですけど、この時期のデッサンには、ゴッホのその誰かを愛したいとか守りたいみたいな、そういった切実な願いが込められているので、そういった部分で共感してみると、見る目が変わるのかなと思います。で、その後で実家に戻ったゴッホが描いたのが、入念の改革派教会っていう絵ですね。で、これはただの風景画じゃなくて、彼の実の父親が牧師をしていた教会なんですね。で、ゴッホと父親の関係っていうのは最悪だったんですよね。本当に仕事もしないで絵ばかり描いているゴッホを父親が怒るんですけど、それに対してゴッホは、なんで芸術を理解してくれないんだみたいな感じで嘆くんですよね。で、結構喧嘩もしていたと。で、この絵の教会っていうのは、小さくて、どこか寂しげな感じの印象があります。やっぱりその父親への複雑なこう愛憎というか憎しみと愛がこう同居する気持ちっていうのがこの小さな教会の絵に投影されているようにも見えるかなと思います。で、このショーで圧倒的な存在感を放っていたなって個人的に思うのが、白い帽子をかぶった女の頭部っていう作品です。描かれているのは現地の農夫です。でゴッホは彼女を美人には描かなかったんですね。ゴツゴツした骨格だとか、あとは日焼けした肌とか、あとは深いシワとか、そういうのをあからさまにそのまま描いてますし、彼は農民の手や顔っていうのは、彼らが耕した土と同じような色をしているべきだと考えていました。で、その暗い部分においてもちゃんとグラデーションをつけていて、肌とか服とかそのあたりの微妙な明度の違いみたいなところがわかりますね。で、画面自体は暗い土色なんですけど、その中で彼女が被っている白い帽子だけがこうすごく印象的に目立って見えるんですよね。で、この白と黒のコントラストが強烈で、本当にまるでレンブラントとまではいかないですけど、こう明暗対比みたいなところがすごく印象に残る作品ですね。モデルをむやみに綺麗に描くんではなくて、その農民のシワこそが美しいんだっていう労働者への深い敬意を感じますし、作品自体のモデルの女性の眼差しっていうのを見ていると、ゴッホらしいなというか、そういった感覚が芽生える作品です。で、この作品の後に、ジャガイモを食べる人々っていう有名な作品が書かれたりとかしたんですよね。この作品でも、ちょっと暗い土系の色の顔をした人たちが食卓を囲んでいるんですね。技術的には拙い部分もあると思うんですけれども、
ここには本当にゴッホの魂みたいなものが宿っているなと思います。もう本当にオランダ時代見どころあるんですけど、他にも食器のシリーズ、オルに機械って書いて食器、そのシリーズも結構たくさんの作品がありましたね。巨大な機械の中で働く職人をテーマにして、ゴッホはおそらく自分自身が報われない努力をしているみたいなところと重ねて、この職人たちを描いていたのかなとかも思いました。で、第2章が終わって第3章なんですけれども、パリの画家とファン・ゴッホっていうテーマで、舞台は一気に華やかなパリへ移るんですね。で、ここ結構さらっと流してしまう人も多かったような印象なんですけど、というのもゴッホの作品がないんですよね。ゴッホが影響を受けた画家の作品が飾ってあるって感じです。でも実はゴッホがなぜ変わったのかを知るための、重要な要素が詰め込まれているセクションなのかなと思いました。で、オランダの実家での生活に限界を感じていたゴッホは、画商をしていた弟のテオを頼ってパリへ転がり込んだんですね。本当にテオはゴッホをずっとサポートしてくれた本当に献身的な弟なんですけど、弟を頼ったと。で、本当にもうテオの人生をこう振り返るというか追っていくと、なんかもう本当に涙が出そうになるというか、なんでそこまでゴッホにやってあげるのみたいな思うんですけど、それぐらい絆が強かった兄弟なんですね。で、オランダの田舎から出てきたゴッホなんですけど、そんな彼がパリで目にしたのが、本当にオランダでは考えられないほどのこう光の豊かさだったんですね。やっぱりパリっていうのは都会ですから、本当にいろんな種類の光があって、それがゴッホには衝撃的だったんですよね。で、この第3章で結構印象に残ったのが、ルノワールが書いた音楽家の道化師っていう作品であるとか、あとはカフェにてっていう作品ですね。これオランダ時代のゴッホの絵と比べるともう本当に真逆なんですよね。オランダ時代のゴッホにとって絵画っていうのは労働の苦しみだとか、あとは貧困のリアルみたいなものを描くものだったんですね。でもルノワールの絵には生きる喜びであるとか、あとは都市の華やかさっていうのが存分に溢れていると。で、絵の具は濁ってないですし、透明感があってキラキラしているんですよね。おそらく当時のゴッホには絵ってこんなに楽しんでいいものなのみたいな感じの感覚だったのかなって思っていて、それはもうハンマーで後頭部を殴られたようなショックを受けたんじゃないかなと思います。で、さらに彼を混乱させたのが、展示もされてるんですけど、マクシミリアン・リュシツの作品であるとか、あとは第5ホ展には展示されてないんですけど、スーラやシニャックっていった、新印象派、点描派とも言われるんですけど、そこの有名どころの存在ですよね。彼らっていうのは絵の具をパレットで混ぜずにキャンパスに細かい点を描いて、で色彩を表現した当時としては新しいけれども科学的なアプローチをしていたんですよね。で、ゴッホはやっぱり感情で描くタイプなのかなと思っているんですけれども、でも他のパリの画家たちっていうのは、しっかりと理論と科学でちゃんと光っていうものをキャンパスの上に作っていたんですね。おそらく彼らの作品を目の当たりにしたことで、自分のやり方が時代遅れだったんじゃないのかっていうことを思ったりもしたと思いますし、この第5ホ展の第3章っていうのはゴッホの自信っていうのが打ち砕かれた章でもあったと。同時に新しい武器として光を手に入れようと、努力したきっかけでもあった、本当に重要な作品たちが展示されている章だったのかなと思いました。で、第4章はそんな第3章で衝撃を受けたゴッホが、なりふり構わず新しいスタイルを吸収しようとした、実験の記録みたいな感じのエリアでしたね。で、このショーは写真撮影 OK のエリアもあって、会場も結構賑わってたんですけど、本当に作品の密度がすごかったですね。で、まずお話ししたいのが、レストランの室内っていう絵、これも飾られていたんですけど、これ実はゴッホが点描画に挑戦した本当に決定的な作品なんですよね。で、絵を見るともう無数の点で色が置かれているんですよね。
スーラたちがやっていた科学的な点描画をこう真似しているんですけど、若干荒いんですよね。スーラの点っていうのはもっと細かくて、本当に機械のようにというか均一なんですよね。でもゴッホの点っていうのはやっぱり大きいと。なのでこうちょっと動的というか、なんか絵の中のものがちょっと動き出しそうな感じもありました。なんかゴッホもちょっとせっかちだったのかなとか想像するんですけど、あまりこう繊細に点を打つ作業が得意じゃなかったのかなと、ちょっとそんな我慢強くなかったのかなともちょっと感じましたね。早く色を置きたいみたいな、そんな気持ちが先走っているような感覚も絵から感じましたね。でもこの不完全な点描っていうのも味があっていいなって思いますし、この後ゴッホ自身が、独自のうねるようなタッチを生み出していくことにもつながるので、彼が自分の気持ちとかを抑えきれなかった証拠みたいなものがこの絵に残っているのかなとも思いました。で、あとはその隣にあった絵なんですけど、そんないわゆる実験みたいなものがさらに加速するのが、石膏像のある生物っていう絵ですね。で、これ絵の内容自体は本当に美術学生がやるような基礎練習なんですよね。白い石膏の像を描いただけっていう、普通なら形を正確に撮るための地味なデッサンになると思うんですけど、ゴッホのこの作品は違うんですよね。すごく収まりがいいというか、なんかバランスが良くて、もう部屋に飾りたくなるような感じの印象があります。なんでかっていうと、色が本当に鮮やかなブルーとイエローで塗り分けられているんですよね。おそらくこの白い石膏の像を際立たせるために背景の色っていうのはどんな風にすればいいかと、かなり試行錯誤をしたんだなとは思うんですけど、本来石膏像って生き物じゃないですよね。でもゴッホが描くとこう背景の激しい色のせいでなんかちょっと生きているようにも感じられる。この絵ってほんと色彩の練習みたいな絵であると思うんですけれども、ゴッホならではのなんかこう気持ちみたいなのが伝わるような絵になっているのかなと思います。で、あとはこれも撮影可能だった作品なんですけど、草地っていう絵ですかね。これも面白かったですね。この絵は何気ない草原みたいなものを描いた絵なんですけど、視点が極端に低いんですね。なんかゴッホが目線を低くして本当に虫の目線で描いたような超ローアングルな作品です。で、これは彼が好きだった浮世絵の影響だとも言われていたりするんですけど、日本の美術にある足元の小さな自然をめでるみたいな感覚を表現したともなんか言われたりしてるみたいですね。パリの都会の真ん中で彼はふとこういう身近な自然にこう魅力を見出したのかもしれないなと思いました。この本当に繊細な視点っていうのが、その後のアルルでの自然描写につながっていったんだろうなと考えてますね。で、これらの作品って全て同じ年に描かれたんですけど、同じ年に描かれた自画像も同じフロアに飾られてます。小さな作品なんですけれども、ゴッホの目が本当にこっちを射抜くような感じで見ている印象的な作品です。で、この顔の周りにはレストランの室内っていう作品で試したような点とか線っていうのが放射状に描かれてるんですね。で、背景には石膏像のある生物で試したような補色がちゃんと使われていると。本当にパリで学んだ技術っていうのをその年のうちに自分の顔の上で試してるんです。で、やっぱりゴッホっていうのは向上心があったんだなって思いますし、ちゃんと技術を高めたいと思っていたんだなと思います。一方で、本当にこれでいいのかっていう不安もあるような絵の雰囲気、すごく両極端な気持ちが入り混じったようなパリ時代のゴッホの精神状態っていうのがこの自画像の絵の中に凝縮されているような感じがします。で、そんな感じでパリの都会生活に疲れてゴッホは精神をすり減らしていくんですよね。で、そんなこともあって太陽を求めて南フランスのアルルへ向かいます。で、アルルでは黄色い家を借りて画家たちの共同体を作ろうと夢を見ていたんですよね。
結局あんまりうまくいかなかったっていうのはあるんですけど、そんな夢を持ってアルルへ行ったと。で、この第5ホ展の、クライマックスともいえる第5章は、アルル時代と、アルル時代って言っても2作品しかなくて、で、しかも展示の順路的には第3章と第4章の間に第5章があるっていう、ちょっと謎な展示だったんですけど、一応この第5章っていうのが最終のクライマックスです。で、この第5章のアルル時代は、アルル時代って言っても2作品しかないんですよね。で、その一つが、この第5ホ展の目玉作品の夜のカフェテラスです。本当に大人気の絵で、めちゃくちゃ長い行列が絵の前にできていました。なんか写真を正面で近くで撮りたい人は行列に並ばないといけないみたいな感じでしたね。でも並ばなくてもちょっと離れたところから撮影できたので、並ばなくてもいいかなと個人的には思いました。でですね、実は僕、去年の夏にフランスのアルルに実際に行っていて、で、このモデルとなった場所を見てきたんですね。で、今の名前はカフェ・ファン・ゴッホっていうカフェになっているんですけど、なんかちょっと観光地みたいな感じになってましたね。実際にゴッホがこのカフェを描いた時は、別の場所にあったみたいで、それはもうなくなってしまって、今アルルにあるカフェ・ファン・ゴッホっていうのはこの絵が有名になってから作られたものらしいんですけれども、ちょっと観光地だなっていう感じでした。で、なんかしかも今カフェ自体はなんか閉店してしまっているらしいですね。ちょっと実態あんまよくわかんないですけど、僕が行った時もカフェ営業してなかったような気がしますね。でね、ここ実際に行ってみるとなんか雰囲気はいいんですよね。フォルム広場っていう、アルルの中心の広場みたいなところがあって、そこ夜とかになると本当にレストランに囲まれている広場なので、すごいみんながレストランで食事し始めて、なんか活気がある感じがすごくいいなって思ったんですよね。で、この夜のカフェテラスの絵の角度と同じような角度から、完全にちょっと同じ角度から見ることはできないんですけど、同じ角度からこう景色を眺めてみると結構ね絵になるんですよ。黄色いカフェと、あとはちょっとブルーのダークブルーの空みたいなのがすごくマッチして、割と今の時代でもなんかこう絵とクロスオーバーする感覚があって、ちょっと印象に残りましたね。ちょっとカフェは正直言うと作られた感あるんですけど、やっぱりアルルの空っていうのは、当時ゴッホが見たものとそんなに変わってないんじゃないかなとも思います。なのでこの第5ホ展で夜のカフェテラス見た時にこうアルルの記憶みたいなのも蘇ってきて、ちょっと良かったですね。でですね、アルルってゴッホがゴーギャンと喧嘩して有名な耳切り事件っていう、自分の耳を切ってしまうっていう衝撃的な事件が起きた場所なんですけど、でその後入院してしまうと。でこの夜のカフェテラスの絵が描かれたのは1888年の9月と、耳切り事件が起きる3ヶ月前なんですよね。でこの時ゴッホは当時親友だったゴーギャンがアルルに来てくれるのを今か今かと待っていたんですね。でカフェにみんなで集まってこう芸術について話すんだみたいな希望を持って、でちょっと空回りしつつもこう期待をすごく抱いてたんですよね。そんな希望みたいなものがこの絵の強烈な黄色には込められているのかなと思いました。すごい絵からなんか希望のようなものが感じられるんですよね。オーラというか。なんですけど、そのゴッホが勝手に持っていた夢っていうのはたったの2ヶ月で破綻してしまって、そこに絶望しておそらく彼はその自分の耳を切り落としちゃうと。でそう思ってこの絵を見ると、夜空の深い青っていうのが孤独にも見えてくるし、カフェの輝く黄色っていうのが希望にも見えてくる。そのコントラストがなんかゴッホの心のバランスそのものに見えてくる気がしますね。おそらくこの絵をゴッホが描いた時は期待で幸せな気持ちだったんだろうなって思いますけど、ただ期待しすぎて絶望もその分大きかったと
この絵が描かれた当時の幸せっていうのが長く続かないっていうことが分かっていると、ちょっと切ない気持ちにもなる絵だなと思いました。はい、いかがでしたでしょうか。今回は神戸市立博物館の第ゴッホ展について、ちょっと語ってみました。展示会の内容自体はすごく個人的にはストーリー性があってよかったなって思ってます。振り返ってみて改めて思うのは、ゴッホの人生っていうのはやっぱりうまくいかないことの方が多かった。失敗したりとか、失恋したりとか、あとは家族との喧嘩もあったし、夢とか希望を抱いても、それがことごとく潰れていくっていう、辛いことも多かった人生だったんですよね。それでも書くことだけはやめなかったっていう、本当に不器用な人間だったんだなと思います。で、この第五ホ展、神戸で開かれているんですけど、それでもすごい人がいて、あんまりゆっくり鑑賞は正直できなかったです。僕は日曜日に行ったんですけど、結構人いましたね。で、東京とかでもこの後行われると思うんですけど、もうかなり混むと思うので、もうゆっくり鑑賞はおそらくできないかなって思うんですけど、でもやっぱりゴッホの作品を間近で見れる機会っていうのはないと思うので、ゴッホの当時の気持ちとかを想像して楽しめるといいのかなと思います。ではまた。